こんにちは。カサライフの笠島です。今日も動画をご覧いただきありがとうございます。久しぶりのおでん動画です。どうぞご覧ください。お母さん、引っ張りっこして遊びましょうよ。僕、引っ張りっこが好きなんですから。あ、これです。一緒に引っ張って遊びましょう。お母さん、力が強いですね。朝はね、一緒に遊んでくれ遊んでくれって言って、こうやって毛布で引っ張りっこしています。小さいものだともうなんか噛むところがなかなか定まらないから、変なとこ噛まれてもいけないので、もうこの古い毛布をおでんのおもちゃにしています。もうとにかくこの毛布を引っ張り回して遊ぶのが大好きです。毎朝私はこのおでんと毛布の引っ張りっこをするのが日課です。おでんはもう散歩から帰って、それで朝食も食べているんですね。なので、あんまり激しく動いてもどうかなと思って、消化しなきゃいけないから。だけど、とにかくご飯食べた後は一緒に遊んでくれっていうので、いつもこうやって遊んでいます。前の飼い主さんがおでんにお土産を買ってきてくれたんですけど、このスヌーピー君の耳はもうおでんにかじられて取られそうで、もぎ取られそうです。今なので、ちょっとスヌーピー君はかわいそうなので毛布を引っ張っています。犬ってどうしてこうやって引っ張るのが好きなんでしょうかね。もうとにかく引っ張りたくてしょうがなくて。オーデンはね、ボールとかプラスチックの製品に決まった興味を示さなくて、こういう布系のものが好きです。遊んだ後はブラッシングです。以前、北海道の佐々木宏之さんから櫛をいただいたんですけど、おでん用にって言っていただいたんですけど、もうその木の櫛だともうかじりまくっちゃってボロボロにしてしまうので、もうちょっと取り上げて、またしばらくはこの金のたわしで、たわしじゃない、ブラシでおでんをブラッシングしています。まだふざけちゃうんですよね。なので、木はちょっと無理なんです。ほら、ここと、
なってるのでなんかついてるここ耳になんかついてるてやばい種がついてる、ね、よしここ気持ちとほらこのオーデンとのルーティンでした。今日も動画をご覧いただきありがとうございます。この動画がいいなと思ったらチャンネル登録とグッドボタン、コメントもお寄せください。スタンダードプードルオーデンとの朝の過ごしている時間です。朝食を食べた後オーデンとこんな風に遊んで、それからブラッシングをして過ごしています。ではまた。こんにちは、僕オーデンですって、皆さんお元気って、あれ外に興味を示す。